山かすみ、ポッピンパーティーのギターボーカル担当です。ポピパは私たちが1年生の頃に組んだバンドで、今年で結成2年目になります。いろんなことがあったし、喧嘩もしたけど、みんなのおかげで毎日が本当に楽しいです。ピーキーピーキーの山手京子です。よろしく。ピーキーピーキーは私と忍、ゆかとエソラの4人がメンバー。自分で言うのもなんだけど、最高のユニットです。ごきげんよう、広町ななみです。モルフォニカでベースをやってます。私のことを一言で言うと、普通の子です。はーい、私洋画学園1年の相本凛くん。この前まで海外にいて、最近日本に戻ってきたの。まだまだ DJ のことは勉強中だけど、みんなと一緒に全力で頑張ります。皆さんこんにちは。まんまるお山に彩りを、パステルパレットボーカル丸山彩です。皆さん、パスパレの楽曲は聞いたことありますか？パスパレの楽曲は本当にいろんなものがあるので、きっと皆さんのお気に入りが見つかると思います。フォトンメーデンのリーダー、新島いぶきです。私たちは事務所のオーディションで集まったメンバーなの。最初はうまくやれるか心配だったけど、みんなすっごく努力していて、一緒に活動できてよかった。花園タエです。ギター担当。ポッピンパーティーです。私ポピパが好き、バンドが好きで、ポピパが好き。みんなで演奏することって本当に楽しいんだよ。この気持ちを教えてくれたのはきっとポピパのみんな。一人でギター弾いてた頃にはもう戻れないかも。そのくらいバンドが、ポピパが好き。あとウサギとハンバーグが好き。私は月見山渚、ロンドともどもよろしく。ロンドはすげーユニットなんだ。椿の歌もすげーし、黄色の VJ もすげーし、葵の DJ もすげー。何より私のギターが超すげー。もちろんギター、あとはトークの盛り上げもやってるんだ。椿のやつ、必要最低限のことしか言わないんだもんな。ロゼリアのキーボードを担当してます。白金凛子です。キーボードの他にロゼリアの衣装も作っています。キーボードの演奏も衣装を作る時間も、どちらも私にとってとても大切な時間です。ハッピーアラウンドの渡月レイです。よろしくお願いいたします。お茶とお菓子を持ってきたんですが、召し上がりますか？ハッピーアラウンドは相本凛子さん、赤石真帆さん、大鳴門ムミさん、それと私の4人で結成したユニットなんです。グループ名を考えたのは凛子さんなんです。レイザースイレンプロデューサーのチュチュと申します。私たちレイザースイレンはガールズバンド時代を切り開く最強のバンド。そこらのバンドと比べるまでもない。それは私たちのライブに来ればわかるわ。他では感じることのできない圧倒的なバンド力、あなたはラスから目が離せなくなる。他のバンドがどんな場所でどんな演奏をしようと、私たちの音楽で全部かき消してあげるわ。フォトンメイデン
出雲咲です。私と伊吹さんとトワさんとノアさんの4人のユニット頑張ります。 DJ とボーカルです。このユニットで DJ をさせてもらえるのはとっても光栄です。フルーツを食べるのが好きです。あ、はじめまして、倉田真城です。モルフォニカのボーカルとあと作詞を担当してます。月の森の1年生です。あ、月の森って言ってもすごいお金持ちとかすごい才能があるとかそういうのじゃなくて、普通の中学校から月の森に来たので他の子と比べるとすごく平凡だと思います。アリスガー学院1年春日春菜です。風紀委員に所属しています。よろしくお願いいたします。みゆうさんのみゆうさんによるみゆうさんのための、あ、失礼いたしました。そうですね、本当に偶然に偶然が重なって始まったのですが、伝統あるアリスガー学院の名に恥じぬ貧困法制な DJ ユニットとして活動させていただいています。レーザー睡蓮のキーボードメイドパリューと申します。チュチュ様に声をかけていただいてバンドに入り、チュチュ様のおそばでラスの活動のサポートもしております。作詞作曲だけじゃなくラスのトータルプロデュースまでこなすチュチュ様、素敵です。ピーキーピーキーの清水エソラです。よろしくお願いします。ピーキーピーキーはメンバーのみんなは何者にも変えられない楽しさを感じさせてくれるの。床風に言うととってもプライスレス。はい、ラブリー担当です。オン、一緒にやりますか。手でハートを作って胸に当てて、せーの、ラブリー。よくできました。レイヤです。本名は若菜レイ。レイザー睡蓮のボーカルとベースを担当しています。ラスに入る前は他バンドのサポートに入ったりバックコーラスや仮歌の仕事をしてたけど、プロデューサーのチュチュが声をかけてくれてラスに入ることになりました。そろそろあの妖馬学園でのステージとその後のことについてちゃんと話しておく時期だと思ってね。そう気にすることはない。確かに社内ではプロではないユニットに負けたことを問題視する者もいる。だが私の見解はあの時に言った通りだ。諸君がこの敗戦を糧としてさらなる努力をすることを期待すると。